段ボールかじられて新しい服が届きました、うん、みんなが新しい服届いたよ。ちょっと久しぶりに買ったね、うん、初六とそう初六でもね、ノア大きいかもしれない、うん、あ、ちょっと待って、ノアいいか、うん、それこれだけ兄さんだけ L サイズ、うん、みんな M サイズ、うん、みんな M にしたけどさ、どう考えてももっちゃんとぬは同じサイズっておかしいね。でも大きくなると思って、ピンクもっちゃんだね。そうそう、 S 買ったらなんかもったいないなと思ってさ、うんうん、もったいない。もっちゃんはお洋服が好きだから、お着替え大好き。マロ何色だったかな、忘れちゃった。なんか最近服着てたから裸っぽい。よし、じゃあもっちゃんもっちゃんピンクだよ。もっちゃんおいで自分から頭どうしてる、うんうん、やばい呼吸が俺も着せられるの、うん、よし、はい、もっちゃんピンク、もっちゃんピンク似合うね、うん、すぐトラップ。どれだってこれ。来たぞ。これは。誰だった。ウリが戻った。そうだ。それがね。これね。まだ水色じゃない。そう。それウリ。これウリ。うん。ウリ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 も服好きだよね、うん、ビクビクしてるあそこで。お、似合うウリ。ウリンコさんいいね、お坊ちゃんみたい。兄さんマロタン、マロタン、あ、違う、それが誰だ、ノア、じゃあノアが水色じゃなかった、違うな、あ、マロタンがある水色、これがトア、うん、トア、何でもいいんだけどね。マロ最近なんか服着の嫌がるんだよ、マロ、マロ、わあ、綺麗綺麗、どうしたの、この顔、あ、マジで腕長いな、邪魔だな。おー、まあ、かっこいい、うん、ちょっとね、これから暖かくなるから、うん、パーカーじゃないのにした。兄さん待って、兄さん待って、お、あれ、あれ、兄さん待ってたんじゃないの。はちゃこれうるさいな。
チームだ。カラオケか。はい、発表です。来てしまう。来てしまう。濃いか。濃い。首がないから掴めないよね。はい、ハチおいで。ハチおいで。ハチちゃん来ない。ハチおいで。ハチちゃん。ハチおいで。ハチ。ハチおいで。わ、兄さんも似合う。よし、よし。わ、うん、いいね、兄さん。残るわ。逃げられた。みんな行っちゃうんだ。似合う似合うって似合うってトラ。おじいちゃんみたいでいいよ。おっさんくさいよ。うん。マロタンなんか肌着っぽくて可愛い。ちょろちょろ大きそう。落ち着いてよ。大きいかな。ちょっと丈が長いぐらい。うん、いいじゃんのは。お、初めてみんな。本当だ。初めてお、ソロだ。じゃあ、いいねいいね。あい、あの人どうした。トラ、トラで。あの人どうした。トラ。いた。トラピー。おやつ食べる。トラで。トラ。
どうこれ。ほら。ドラムに。かわいい。待て。トロイディトロ、トロイディおさぎ、おさぎうわぁよだれびっくりしたうわ、2本も持っている似合うのにトラこれ。本当だよ。うん。バカともようだね。めっちゃ見た。のはもういいね。うん。今回買ったのがこのバウダーズボーダーってところの。服なんだけど、うん、うちのボーダーの服は全部そこのしましまの服はそこのだよね、うん、あとは B デザインか、うん、よくない。あとはハチの親戚、うん、親戚のママに作っ、岡駒ちゃんのところに作ってもらってるの。うん。ハチのちゃんとサイズに合わせて作ってくれて。フルオーダー。フルオーダー。もうサイズも言ってあるんで。これがそう。ちょっとうるさ。いくらぐらい？何が？これいくらぐらい？これ？わかんない。全部で2万8000円くらい。うん、6枚で。4000円くらい。ハチとトラなんてほとんど着ないからさ、買ってもなんかもったいないけど、でもどうせ買うんだったらみんなお揃いがいいかなと思って、6枚買ったら結構な値段になるし。うん、で、ハチは胸周りが結構あって、で、トラは幅がある割に、丈が短いっていう、なんかそこら辺がね、ぴったり来るお店が今のところはここと、 B デザインは結構幅があるからうちには大丈夫。あとみんなのサイズ、みんなサイズが、サイズがちゃんとみんなの分あるかどうか。もううるさくて、なんかその 服屋さんによって L サイズでも M サイズでも結構サイズが違うからさ、うん、のさっきノアが着てたここはブリンプ、うん、このブリンプはちょっと幅が細いんだよね。もっちゃんも着てたもんね、うん、ハチ着たらもうパンパンだったんだよね、うん、同じ L サイズ買っても、うん、そういうところでうちはこのパウダーズボーダーか B デザインが今のところはいいんだけど、その他は探してない、うん、難しいもんね。そうで、この色が何種類もある方がうちとしては嬉しいんだよね、うん、このパウダーズボーダーは結構種類が、色の種類があるから、まあ今だけなんだけどね、着るのも、うん、あったかくなったら、うん、っていうか、もうあんまり着てないし、着てない、全然、だからトラのだけなんか新品なんだよね、うん、なんでもかんでもハチのも結構綺麗だって、もっちゃんのが汚れていくのに、もっちゃんとマロが汚くなっていくのに、うん、トラのは
ほとんど来てない。なるほど。リードもやたらよ、そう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 、リードは今のところなんだっけ、何どこの使ってんだっけ、あの玉露のやつ、どうだ、なんていうんだなんだっけ、玉露見に行く。今使ってるリードはドクロのマークの G ドックってところのを使ってますが、もう汚くなる。太くていいんだけどね、うん、太くてこの金具もこれしっかり留めれるかな、うんうん、この太さがね、うん、あんま細いのはちょっと、まあうち的には太い方が好きだから、そう、この握るとこが太い方がこう持ちやすい、で平うち的にはこのテープタイプが、うんうんうん、あのロープのはちょっとね、なんか持ち慣れてないからか、うん、でもちょっとそろそろ汚くなってきたんで、うん、そろそろ変えようかなと思ってるとこだね。そうそう、うん、次の違うとこを決めてるんだけど、うん、その来てから、うん、こうね、これもやっぱり5種類以上あった方が、うんうん、いろんな種類があってくれた方が、パパがいっぱい持つから誰が何色どれなのかが、うん、くじ引きみたいな感じで前はみんな一時期一緒に3人、うん、3兄弟の時か、3兄弟か4兄弟ぐらいの時一緒にしてたら、3兄弟か4兄弟4兄弟の時短いよ、期間が 2ヶ月しかないよ同じやつは2種類、同じ色2色で5本ぐらい持ってたら誰が誰か分かんなくなって、うん、なんか一人一人色が違う方が、うん、判別しやすいから手繰りやすいっていうの、うん、に丸たん。あとね、この俺の夏用も、ね、そうそう、夏用、夏用見せとこか、うんリードリードも見えないからちょっとジドックの夏用のリードがこっち、これもこう濡れていいやつ、うん、ビニールっていうのかな、ビニールっていうか、まあ、しっかりしてるから切れることはないと、うん、ただこれの首輪もあるんだけど、うん、なんか首輪はお店の人が言ってたんでは、フレブルよりちょっとちっちゃい犬の子がつけてて、うん、金具のとこかなんかが壊れたって言ってた、うん、だからちょっと怖いなと思って、うちはこのリードだけ、うん、だこれだったら雪の中も、水の中も、水の中、雪の中全然濡れても大丈夫だから、布だとね、うん、臭くなっちゃうからね、うんうん、でもいろんな色があってね、ちょっとだけどまだ他にも色があったから、うん、ノア用に1個増やさないといけない、うん、夏用はすごい良かった、うん、ただ普段使いとしてはちょっと使いづらいかもしれない、うんうん、あの引っかかるよね、うん、で多頭飼いの人だとこれまとめて持った時にその今言ったら引っかかるあのビニールだから くっつくというか、あとは前に問い合わせって誰か、そうそうそう、もうコメントが埋もれちゃって分かんなくなっちゃってるんで、誰かあの823のハーネスはどこのですかってコメントくれてたんだけど、それが誰だったかどこ行っちゃったかが分かんなくなって返事ができてないんだよね、うん、だからここで一緒に823のリつけてたリードはコンフォートフレックス、うん、これ使いやすい、ここ外して、うん、ビリビリで、ね、あちゃん、あちゃん、やっぱりつけやすいのが一番、うん、これもこうかぶしてお腹の下通してで、マジックテープで
付け根はもうこれで完成、うん、これもクッションがあるから、うん、フレブの人結構使ってる人が多い、うん、ただこれあんまり色の種類がないのよ、うん、やっぱうちとしてはここの、うん、ここのしっかりしたやつが、うん、やっぱフレブルは力が強いから引っ張るかな、うん、しっかりして厚みのある方がいいよね、うん、823で M サイズ8で M サイズみんなだったらどうなんだろう、 S ってあるの？ 1サイズちっちゃい方、うん、S とか S これフレブルの M じゃないから、うん、全犬種の中での M サイズだから、うんうん、これ8でもまだ、うん、まだもっとでかくできるから、うん、8、まあ、なんか14キロだけどね、14キロでこんな感じ、うんうん、14キロでこの胸板、うん、結構胸板厚め、でも大きめの14キロ、15キロ台の子は M サイズで、うん、な8以外はみんな、まあ、ノアは違うけど、うん、だいたい同じサイズだよね、うん、ちょっとトラが厚めだけど、うん、だってこれも前に一回取り合わせあったけど、うん、これは別にどこのっていうわけないんだけどちょっとなんか可愛らしいよねそれ。アマゾンでこれ買ったんだけど色が、うん、いろんなのがあるのを探したらそれになったんだよね、うんうん、でここを、ね、こう持てるように一応ここで持てるんだけど、うん、体重重たいものだとちょっとここが刺さりそうで、うん、マロちょっといい、マロマロちょっと来て、マロへぇちょっとありますみんな外見てる、マちゃん、マホ、マちゃん8回8でしょ、8はモデル犬、一応外す箇所はこれ3箇所でも片側だけ外しといて、スノベポチってことにわあ、よし、はい、はい、また来てくれた8どっか行けると思ってんじゃないの顔行くよ、やっちゃって、どっか行けると思ってみんな来たよ、絶対行けると思ってる首も結構しっかりしっかり胸まだ覆うから、うんうん、胸当てがあるからね、うん、でここのバックルだけロックできるようになって、へぇーって知らなかっただからリードここにつけててもここをロックしといたら誤って外れることないから、うん、こっち側はついてないから後ろだけ両方外れる、もっちゃんもつけてほしいんだって出かけると思ってる、もっちゃんこれだったかな、これは海に行けるぞと思ってんじゃない？なんかつけときはだいたい首を外します。でこれだったらここでこう持てるから、うん。この胸のとこがしっかりしてるから、うん、苦しくないからね。うん、そうそう。なんかで誰？ウーリンコじゃない。プーで。でここでなんかでパッと捕まえれるからね。そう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 、それは大事だよね。それが一番大事。で外したついでね、首輪はイージードッグさんのデニムバージョン。うん、まあ、これが一番倒れた。柔らかくて、うん、引っ張った時とかね、うん、やっぱりそれも厚みがあった方が苦しくなくて、
もう首輪は今ちょっとね考え中なんだよね。うん。ハーネスがいいのか。だんだんこう蓄積されて首にね、ヘルニアが出るので、将来を考えるとやっぱりどうかな。しつけには首輪の方がいいと思うんだけど、うん、教えるのにね、うん、首輪の方が伝わりやすいんだけど、うん、でこういっぱいでいって5匹とか持つと、うん、みんなこう前に前に行こうとして、うん、ここがね、うん、苦しくなるから、だから大体出かける時はもうこのハーネス使ってるけど、普段だけは首輪、うん、普段首輪つけてる理由は、うん、喧嘩になった時止めるのに、そうそう、持つ場所がなかったら止めれないから。うちずっと首輪つけてるから、つけてないと本当捕まえるのに、みんなどこを持つの、うん、って思う。まあ、ハチは喧嘩になることないから、うん、でもなんかハチもちょっとハチ来てっていう時に首輪がないとさ、つか、うん、めなくって、うん、やっぱ首輪はあった方が便利だなと思うけど、うんうん、まあ、いっぱいいるからだろうね、うんうん、いいとだったらね、うん、そんなね、うん、そんな感じかな。そうだね、うん、寝ちゃったみんな疲れた。トラどうし、トラどうし、あそこにいる笑ってる、あそこで笑ってはいないけど出川みたいな顔してる待てよ待てよ待てだよ待てよ よし